皆さんこんばんは、紅花武藤です。あのね、 AI ご存知ですか？前もちょっと触れたかもしれないですけども、 Twitter で話題になっててさ、なんかその人の絵を何個か読み込ませたら、その人の画風を完全に再現して、完全じゃないけど再現してくれる AI ミミックっていうのができてさ、でそれに関して AI に、その AI に対して結構 Twitter で怒ってる絵を描く人たちがいるのよ。自分たちの描いた絵をこのミミックに読み込ませたら訴えますよってね。もしくはこんなものを作られたらさ、こっちとしては商売やがったりだみたいなのとか、せっかく頑張って練習したのに AI にその場所を奪われたくないとか、そういう意見があるんですけど、それが嬉しくってさ。でどうして嬉しいか説明するとですね、そういうなんか AI って科学の発展じゃないですか。での科学の発展で食ですとか居場所を奪われた人たちの悲痛な叫び、人間 VS 科学みたいなところがなんか映画みたいでめちゃくちゃ面白くってさ、あ、この絵を描いている人たちを別に悪く言うつもりとかは一切ないし、逆に擁護するつもりも一切なくて、豚全然興味ないんですけど、そのあたりの立ち位置のところは。ただ一つ言えることはさ、豚もね、あの前に漫画家になりたくって漫画結構描いてたから、どっちかというと絵描く人のポジションなんですけど、絵描く人側のね。ただAI がせっかくできたんだから、自分の絵をガンガン読み込ませてさ、で自分の絵柄を再現するようにできたら、わざわざ自分が時間かけなくても自分っぽい絵が描けるようになるし、で自分の絵柄を客観的に見ることができるから、上達するのに役に立つ、要するに バカとハサミじゃないけど何でも使いようでさ、自分の上達に AI を使ったらいいんじゃないかなって思うんですけどね。豚はそのうちゲーム実況も AI でできるようになるかもね。これさっきアイアンクラッドで挑戦して瞬殺されたので、チャンスが2つしかなくなってる。最大 HP プラス8か、最初の3回の戦闘において敵の HP を1にするか。まあ、当然最大 HP プラス8にするんですけど、しょぼい幕開けだな。ここにレリックじゃなかった、鍵持っているエリートがいるから、こう進もう。結構面白くない道ですね。これでなんかクリアできるかな。今回はどういう作戦にするのか当然全然考えていないんですけれども、ただアセンション2になってるから雑魚的な攻撃力も8って結構高いんですよね。どうしようかな。まず2匹とも丸まらせて、であとは防御を使って、これでも3ポイント食らうんですよね。ただ戦闘が終わった後で HP を6回復できるのがアイアンクラッドというイエスなキャラクターなので、このまま勝ち切っちゃうか。前のやつは一発で倒せるんだけど、後ろのやつが強打とストライクを使いたいけど強打しかできないのか。これは防御防御で、このターンはやり過ごします。カチーンで次のターンに攻撃を予定していないので、拳を2発叩き込んでハッピーエンド。 HP を回復するのでノーダメージ。これ激怒がいいんですよね。このターンアタックをプレイするたび3ブロックを得る。ただ最初は攻撃が貧弱だから、あと受け流しとかもいいよね。あ、でも激怒レアなんだよね。このターンアタックをプレイするたび3ブロックを得る。これを使えば攻撃と防御が両立できるし、しかも消費エナジーゼロだからかなり、おお、やった。50ゴールド出したデッキからカード1枚削除してくれる。そんなんするに決まってるじゃない。で、防御はどうしよう。強打かな。強打邪魔なんですよね、エナジーに使うからね。でも弱体に与えてくれるっていうのが結構良かったりするから、どうしようかな。これはストライクなくそうかな。いや、防御だ、防御なくそう。防御をなくして、でストライク増やしても、あの、なんだっけ、激怒があるから大丈夫。これ手突っ込んで75獲得、お金持ちに結構なりましたね。ただお金を使う場所がだいぶ遠いな。これ右の道選んだらずっと見せないじゃない。左の道選ぶんだけどね。ちょっとイベントが少ないかなっていう。めっちゃ来たじゃない、ストライク。1発、2発、3発。こんだけ最初にストライク来たら残ってるストライク1枚だけか。ただ次のターンで激怒が来るから、激怒来るって分かってんの。これを使ってさ。で2発殴ることにして6ブロックやろうよ。よしよし、これで攻撃をめちゃくちゃしつつ敵の攻撃もガードできるっていうイエスな感じ。ちなみに激怒はアップグレードすると5ブロックに上がるから、激怒は早めにアップグレードしておきたいね。激怒を使って、これでストライクを使ったら
防御が得られるし、さらに普通の防御も使ってやっぱりノーダメージ。こいつ一旦につき筋力がよく曲がっていくから、なるべく早く倒したいところ。今のところこいつ食らったダメージ0ポイントですよ。0ポイントだよね確か。っていうことは戦闘後に HP 回復するからノーダメージ。燃焼ターン終了時に HP 集中しない敵全体に5を与える。7に増やすこともできるのが、で旋風陣だと敵全体に5ダメージ、8ダメージは X 回当たる。俺旋風陣の方がいいかな。燃焼はね使うとさ HP1 失うっていうのが結構でかいんだよね。ただこのカードの効果によって HP を失うとき敵に攻撃できるっていうカードもあるので、そういう意味ではこれ持っといてもいいのかなっていう。シナジーが効くからね。旋風陣は普通にめちゃくちゃ使えるカードなんですけど、これ要するに敵全体にアタックするようなストライクするようなもんですからね。どっちを使うか難しいところですね。ワイルドストライクは負傷1枚山札に加える。どうかな。まあでも面白さ的に言うとやっぱり燃焼かな。これ使う場面使わない場面結構見極めていきたいんだけど、敵が1匹の場合は燃焼使うまでもないよね。激怒を使って3ブロック8ブロックか。これ最初のターンは完全にガードしちゃってもいいかな。こいつのデカゴンして一発目の攻撃だけでかくて、次のターン攻撃力7になるから、あ 7ですらない。これは燃焼は使う意味がないな別に。怒号怒ってますけど、怒ってますけど、だからどうしたっての。こういうでかい声を上げてさ、でかい声を上げることでなんとかなると思ってるやから。これちょっとやばいな。ストライク1回やっても勝てないか。敵筋力上がってるし11ポイント。毎ターンこんなに攻撃してくんので、防御が一切来てないし。これは強打をした方がいいのか。強打をしたらストライクの攻撃力が都合9になるから、次のターン絶対倒せるので11ポイントはダメージ食らっちゃうけど、ストレートに。ただ、勝利したと HP が6回復するから、そこのところはなんとかめっちゃ防御が来た。じゃあ倒せないね。1ポイントしか HP 減らないもん。あ、そうか、弱体化してるのか。弱体ってやっぱでかいな。ちなみに強打をアップグレードさせると弱体が3になるから、結構強打の使い回しも良くなるのかな。これ金属化好きなんですよね。ターン終了時にブロックを得る。パーフェクトストライク思ってると、ロックダメージを与えてデッキの中の名前にストライクの入ったカードの枚数かける2のダメージですから、今5枚持ってるから10ポイントダメージ、16ポイントダメージか、エナジー2で。別にそんなパーフェクトストライクではないかな。金属化かな、これは金属化もね。一回使えばずっと続くから、イエスではあると思うんですけどね。でこれ強打を使ってもアーティファクトで無意味にされちゃうから、なので強打を使う意味はないのか、それともアーティファクトを外す意味があるのか。強打以外にデバフないもんな別に。あとこれ敵が多いから燃焼使った方が得ですね。2発殴ってあとは防御して、これで完全に敵の攻撃を防ぐことができます。ただこのめまいがな、捨て札に合計4枚のめまいが。最初の方はねめまいなんて全然平気、減っちゃらなんてことはないみたいな感じで無視することができるんですが、これ燃焼使っておきましょう。で金属化も使ってプレートアーマーを得て、あと5ブロックです。このターンは守りに守ってターン終了。1ターンにつき1ポイントダメージ食らうようになってますか。それでも敵が3体いた場合のコスパは高いのでこれは OK ですね。ただただ防御をしているだけでも敵に毎ターン10ポイントか5ポイントか5ポイントかダメージを与えることができるか、結構強い。で1回2回3回3回殴るので9防御を得て、さらにプレイヤーターマーで3防御を得る。しかも爆発で1匹倒せてるし、イエス。このターンはダメージが1、たった1だけ爆発の。防御ばっかり来たか。でもこれでも全然いいんですよ。防御しててもね結局毎ターン敵 HP 失っていくんで5ポイントですけど、ほら5ポイントは微妙だな。これ
前半はいいけど後半になってくると使うかって感じになるよね。後半になったら捨てた方がいいのかな。5ポイントは微妙だよね、よく考えたら。リスクとリターンが見合ってないというか、8にしても微妙だよな。だからどっちかっていうと、さっきも言ったけどさ、カードでのダメージを1食らうっていうのに対しての効果、これで爆発水ドーン、よし1匹倒した効果、そっちを重用したらいいんだ。毎ターン1ポイントダメージ食らうことによって発動する効果のカードがあるから、それ取らないと。ザブーツ、自分がアタックで与えるブロックされなかった4以下のダメージを5ダメージに増加する。これね結構使えるんですよね。金属化2枚目来た。でもね、金属化を2枚入れるとそれはちょっと入れすぎなんですよね。それはこれはフレックスにしましょうか。あんまり使ったことないけど邪魔にはならないから。で火事にして HP 回復する段階ではないしね。金属化を4にするのも強いんですけど、激怒を5ブロックにするも強いし、燃焼を上げるも強いな。これ全部強いな。どうしようかな。燃焼でも所詮使い捨てなんですよね。今だけだよ役に立つのが。燃焼がいい目を見れるのはさ、神道と言われたのもその子供の頃だけ。大人になったらただの人ってね。これ筋力4にするか。フレックスそっちの方がいいような。いや激怒だ激怒。もうアップグレードしたいカードが多すぎて困っちゃう。あとデッキの方向性が今迷子になりつつあるから気をつけて。大丈夫かこれ。マックス HP プラス 28? やば。勝てるかこれ。でも起きてないんだ。起きてないからこのターンは何もなしだな。いっぱいいいカードが来てから一気に殴ろう。こいつこっちが攻撃するまで起きないので勝てるかこいつマジで。そうだ、今のうちにたくさんパワー使っとけばいいんだ。これで敵に毎ターン1ポイント5ポイントのダメージを与えることができるようになった。お、起きる？とうとう起きる？起きない、起きないね。起きないのであれば強打を使ってさ弱体化させとこうじゃない。 OKOKOK で毎ターン5ポイントの追加ダメージを与えることができる。でこいつね確かねどんどんこっちの攻撃力と防御力を下げてくるので、早めに早期決戦、早期に倒さなくちゃいけない。でも HP がバカ高いので倒すのにめちゃくちゃ時間かかる上に1ターンに18ポイントもこっちに攻撃を与えてくる。よし激怒来た、激怒、激怒が来たから殴りたい放題だし、フレックスを使って筋力にも得るので、 OKOKOK 殴り放題8324で、しかもこんだけ殴ってダメージはノーダメージ。これでまた敵の HP 半分ぐらいしか減ってないから、バケモンかこいつ。バケモンだな、ラガプーリン。ほらほらほら、このぐるぐる回ってるやつでこっちの能力下げてくるぞ。これがマジで嫌なんだよな。ドン、マイナス1、攻撃と防御をマイナス1ずつ下げてくるんですよ。ただまだ弱体が効いてるから、次のターンできる限り拳を畳んでおきたい。激怒を使って殴った瞬間に防御もつく。これで敵から食らうダメージは4ポイントたった。18になってる。なんで18なんだ、計算狂ったかな。1ポイントダメージで弱体解除されちゃったから、ここでもう一回強打を使ってさ、もう虫の息にしておいて、あとはこの攻撃さえ耐え切ったら首取れらーな。どこが首かわからんが、さようなら。もう二度とその面見せんなよラガプーリン、強すぎんだよ。ハテナ部屋4部屋ごとに財宝部屋が出現。めちゃくちゃいい。これ1回で取れたのでかいよ。弱点発見もっとこ、弱点発見。敵が攻撃を予定している場合筋力3を得る。筋力3って結構だぞこれ。筋力さえ得てりゃさ、1号最大 HP プラス7、これ取ったら HP も回復するんだよな。じゃあやっとくか。ちょっとねまだこのエリートに勝てるかどうかがちょっと微妙なんで、エリートと戦うまでになるべく HP を回復しておきたい。金属化と防御使ったら1ターン目防御しきれないか、しきれないのであれば筋力だけ上げておくか。これでターン終了。今斧を研いでる時、勝利に向けてさ、スキルポーションで13ポイントだけど、これ攻撃をすることによってなんとか防御できるか。防御1して、であと攻撃を1ずつするので15ブロックになって、金属化で18だから
完全に防ぐことができますね。もうチビチビやっていこう。1ポイントでもダメージ食らったら終わるんだから。これはフレックスをすると攻撃力が上がるから上げて11ポイントダメージ。であとは一発も食らいたくないので防御防御しつこく奏でターンしようよ。燃焼なんてしてる場合じゃない。課金、脱力食らっちゃった、脱力食らっちゃったからどうしよう。激怒を持ってるのでこれで合計9ブロックつく、あ、じゃなかった15ブロックだ。めちゃくちゃ硬いな、強いな。金属か、金属じゃないわ、激怒か。で一応筋力上がってるからなんとかなったけれども、やっぱ弱点発見強いですね。ストロイドポーションゲット、筋力プラス5、 OKOKOK、 かなり強いよ。で6つカードを廃棄するたび3ブロック超えるか、廃棄するカードあるかないんだよな。うーん、6つではないかな。アッパーカット13ダメージを与えて脱力1と弱体1を与える。これアップグレードしたらどうなの。あ、2になるんだ。これコスト2でさ、大ダメージ与えられて脱力と弱体まで与えるのは結構強いんですけど、ただね、今の時点だと、今のエナジーが3しかない時点だと絶妙に取り回しが悪すぎるんですよね。なのでここはアイアンウェーブ、攻撃をしてブロックを得るっていう無難なカードに落ち着きましょう。ちょっと尖ってないけど、いっぱいうんこが落ちてますね。でこんなにたくさんうんこがいるってことはさ、燃焼がバチバチ刺さるってことじゃない。なので5以下にしとけばいいんだ。毎ターン敵に5ポイントダメージ与えるんでしょ、ターン終了時。っていうことは2匹殴れば、あれ8ダメージで1匹倒せるな。まあいっか、敵から攻撃を食らう前に爆発で一気に2匹倒す。で次のターンにもう爆発で倒せますよ。これよこれよ、こういうやつのためにあるのよ、この燃焼の効果さ。あ、6ポイントは食らっちゃうけど仕方がない。戦闘勝利した後ってさ、戦闘勝利した後で HP6 回復は得られるから、まあよく考えるとこの爆発のダメージで2ポイントダメージ食らってるからマイナス2なんですけど、アタック以外の手札は廃棄16ダメージか。ライアット12ダメージ与えて脱力に、脱力はでも結構強いんだよねこれ。要するに敵の攻撃力が下がるから防御の意味もあるんだよね。山札の一番上にあるカードをプレイしてそのカードを廃棄する。全部いらんなマジで。これはでも無理やり取らんでもいいか、全部シナジー効いてないもんね。エナジー2だと使いにくいし、霊魂切断、霊魂切断ね。でも16ポイントのダメージってさ、ほぼストライクの3発分なんだよな。めちゃくちゃでかいんだよな。いやでも正直このデッキって筋力を上げてちまちま攻撃しようっていうタイプだから、高コストの攻撃よりも低コストの攻撃の方がシナジー効いてるんですよね今んとこ。さあイエスのレイクくれ、やった、グリムリンの角笛だ。これ敵をとどめさすとエナジー1得るってめちゃくちゃイエスなレリックなんですけれども、これは取っておくに越したことはないよ。雑魚敵戦が全然 HP 減らなくなるからさ。イエスじゃない、 OKOK19 でほぼ一文なしになっちゃったけどね。で今 HP40 で黄金の偶像取得、罠を発動、怪我をするか最大 HP を下げるか、23ダメージを受けるか。で普段だったらこれ真ん中に決まってるんですけども、これで23ダメージ受けたら次のエリートが絶対倒せなくなるので、ここは呪い怪我を取ってこいつと戦って勝てるかどうかですが、きついよねこれ。あー、きついよねこれ。どうしよっかな、こいつどうしてくれよ。とりあえずフレックスで攻撃力を得て、金属化は絶対いるよな、金属化使って、で強打で敵を弱体化させておく。これでターン終了。こいつ防御するたびに攻撃力が上がっていくので下手に防御ができないんですよね。ただ金属化を使うことによって、そう金属化とさ激怒を使うことによって、あ、しまった、めちゃくちゃ敵の攻撃力上げちゃった。なんとかなりますかこれ。18ポイントダメージだから差し引き10ダメージ食らうんだ、結構きちいね。一応攻撃力は上がってんだけど10か敵が。アイワンウェーブで防御も得るから、これと金属化で合計プラス8でしょ、いけるんじゃなかろうか。2ポイントしかダメージ食らわない。ただこっちに弱体がついちまうっていうね。27ポイントってそれどうなってんだ、倫理観どうなってんだってね。一応アイワンウェーブで防御しながら攻撃するから耐えられはするが、あ、アイテム使っときゃよかったな。
アイテムマジで使っとけよかったな。どうしよう、どうしようもない。フレックスを使って攻撃力上げたストライクで死ぬ。よし、なんとか生き残った。暦石、7ターン目の終了時敵全体に52ダメージを与える。これイエスですね。あとは血に落ちよう。戦闘で HP を失うためエナジー消費がマイナス1、18ダメージを与える。あー、血には強いかも。いっぱいダメージ食らえば食らうほど強くなっていくっていうのは、ここ休憩しかないでしょ。 30% で43までなったらこの鏡野郎は簡単に倒せると思うんですが、どうでしょうか。結構微妙なとこだよな。あー、一番最初は敵が攻撃してこないので柔らかくしておきましょう。で、次のターンも柔らかが続いている。柔らか鏡ですよ。視力24ポイントダメージ、これきついな。金属化してどうしよう。これスキルポーションを使ってなんか防御のやつ来ない？リミットブレイク、筋力を2倍にする廃棄、衝撃波、敵全体脱力3と弱体3を与える廃棄。これ待って、敵はアーティファクト持ってないから脱力与えるか、これだ。弱くなあれ、サブ6ん弱くなってる、これほんまに。視力24がサブ6 18になってるから弱くはなってるんだ。で、フレックス使ってストライク使って、で、あと燃焼を使うと1ターンに1ダメージを食らうから、勝利これは使わん方がいいのではなかろうか。金賞はねえ、どうでしょう、使わん方がいいと思いますね。豚のデッキでこれ最後までガードしきれるのか微妙なところですが、微妙だなこれ、微妙だな。ひー、めちゃくちゃ殴るじゃない。あ、4ダメージだ、全然こういうの待ってた。これだったらさ、これだったらさ、激怒でもう防御使わなくっても完全にガードすることができますさね。オッケー、しかも弱体3敵ついてるからしばらく柔らかいぜ。よしよし、弱点発見も来た、弱点発見で敵が5ポイントしかダメージ与えることができないからどうしようかな。このターンはステロイドポーションを飲んでめちゃくちゃ攻撃力上げとくか。オッケーオッケーオッケー、これ敵から食らうダメージは0エモン 3×2 で足りません、痛くございません。ただね、敵の弱体化がとうとうなくなっちゃったんで、こっから怖いんですよね。せっかくね、あの激怒とフレックスくんが来てくれるんですけど、来てくれてるんですけど、怪我が邪魔で防御しかできないっていうね。くそー、ちょっとねこれもたもたしてたら敵のこの炎がどんどん溜まっていってイエスじゃないことになりそうなんですよね。お祭りが、お祭りが、あ、でも血には血をが0エナジーで使える、これはでかいんじゃなかろうか。強打で敵を柔らかくしておいて、血には血を使ってストライクを使って、これで HP がだいぶ減っているぞ。あとはカードぐるぐる回して血には血を、やばー、どんどん敵の攻撃力上がっていってる。激怒を使ってさ、激怒を使ってなんとかさガードできますかって。これ防御を使う、7に重視だから防御使わなくてもいいんだ。やいやい、お、どうしたこの52ポイント。あ、暦しか7ターン目に52ポイントダメージ与える。うわー、9死に1勝得た。暦しのおかげでなんとか勝てそう。フレックス使って強打使うでしょ、柔らかくなります。柔らか戦車にストライクぶち込んでターン終了ってね。よし、勝てるぞ勝てるぞ、絶対負けたと思ったヘクサゴースト、勝てた、よかった。そんなね、一面のボスなんかにやられてる場合じゃないですかね。血には血をドーン、よかった、マジでギリだよな。供物 HP6 失ってエナジー2を得るか、堕落、スキルがエナジーを消費しない、プレイしたスキルは廃棄する。これ長期戦に弱いよね、この堕落ってさ、長期戦に弱いので、バーサーカーかな、これ弱体に弱える代わりにターン開始時エナジーを得るっていう、要するにエナジーが4になるんですよね、このカード使ったら。バーニングブラッドを置き換える、戦闘終了時 HP12 が引く。で、金だとレリックをかける3入手で空っぽの檻がいらないカードを2枚捨てられますよってやつなんですが、これはね、普通に当たりなのがブラックブラッドなので、これで毎ターン HP をめちゃくちゃ回復してさ、毎ターンじゃないわ、毎戦闘 HP をめちゃくちゃ回復することによって、ザコたちとガンガン戦ってイエスな能力、カード、ポーションを手に入れまくるっていう作戦でいきましょうか。豚の懐には爆発ポーションがあるから、ザコ的であってもガンガンと倒していける。
お金は結構ないんだよな。で、どっちかっていうとアップグレードしたいカードが目白押しなんですよね。筋力、弱点発見とか。血には血をもいいし、あとはこのバーサーカーもアップグレードしたいっていうふうにアップグレードしたいカードが多いので、焚き火重視でいこう。ちょっと水汲んできますね。帰ったよ、ただいま。でこれがね、敵がね結構これ全員6ポイントダメージだから18ポイントダメージ食らっちゃうんですよ。それってちょっとイエスじゃないので、1匹地面に落としておくか、どいつでもいいんですけど、一番前前にやつが目立っているので潰しましょう。オッケーオッケー、聞いてるよ。このザブーツ忘れてたけど存在で、金属化を使って鋼鉄化もしていく。あれ、ちょっと待って、爆発ポーションで1ダメージを与えてアタック2ダメージを与えて空落ちないの？もしかしてカードの効果じゃないと効果ないのこれ。アタックによるダメージを1ターンに3回受けると解除される。アタックじゃないとダメなんだ。なるほどね。こいつすぐやられそうなんですけど、やられないですよね。空飛んでんだからさ。防御防御でターン終了。待って待って、やばくないこれ。14ポイントもろに食らっちゃうじゃん。まあ一応このグレムリーの角笛があるから1体とどめを刺したらまた動けるようになるんですけど、激怒使って燃焼でパワーも得ておいて、あとは弱点発見を使って、バーサーカーを使うかどうか微妙なところですが、使ったら死にそうなので使いません。アイアンウェーブを使って倒しつつブロックを得る。そして弱点発見を使ってターン終了。バーサーカーは使いませんって怖いから。これで毎ターン爆発するから5ポイントダメージ与えられることができるので、なんとかこれ以上 HP 減らずに勝ち切ることができるか。もうこの戦闘でさ30以上 HP 減ってるけど、やばくない？ 3 回殴りゃ落ちるんだな。1発2発3発落ちた。落ちたからゲットできて、激怒は意味ない。微妙だなこのデッキ。一面のボスですらめちゃくちゃ苦労してたしな。こっから勝てんのか。血には血は嬉しい。再生ポーションも手に入れて、パーフェクトストライクプラス6ダメージを与えて、デッキの中のストライクの入ったカードの枚数かける3の追加ダメージ。だから今は、5枚貼ってるから15ポイントのダメージでめちゃくちゃ強いんですけどね。入れちゃうか。たったエナジー2で大ダメージを与えることができるんですが、おデッキからカード1枚削除、イエスじゃない。でこれどうするかっつうのね、正直怪我ですね。これ邪魔だな、怪我。ペッ、ずっと邪魔だった。で焚き火の方に行って、もう一回焚き火行って、もうとにかくアップグレードしまくろう。カードデッキを純粋に強くしていこう。めっちゃ強いやつ来た。ヤドカリパラサイトだ。こいつ殴れ殴るほどいいんだよな。燃焼して14ポイントダメージ食らいたくないから、ここでパーフェクトストライクで大ダメージを与えたいんですけど、それはちょっと無理です。今のうちにちょっとこれきついな。金属化で防御を重ねておいて、アイアンウェーブでさらに防御を重ねても、敵のシールドを剥がすことがまずできない。これ再生ポーション覗いた方がいいな。攻撃力が低すぎて敵のこのシールドを剥がすまでに至らない。爆発でちょっとだけダメージ与えられましたね。でもこれね、ガードを全部外してからどんだけ殴るかでこのプレートアーマーが減っていくので、まず14ポイントダメージ与えなくちゃいけないのがきつく。あ、違う違う、血に血、血には血、血には血をきた。弱点発見も来たので、これはいいですよ。弱点発見で筋力を上げて、バーサーカーをすると弱体2を得ちゃうんだよな。それはちょっと怖すぎる。 HP を失うのが怖すぎる。なるべく嫌われたくない。ヤドカリパラサイトに嫌われたくない。弱体化することで敵の攻撃力上がってしまう。21、やばいな。あー、もう一回弱点発見来たか。弱点発見使ってフレックス使って
このでも敵が攻撃の手を緩めることは絶対ないよな。21はやばいって。こっちの筋力もめちゃくちゃ上がってますけどね。6上がってる。14ポイントダメージでしょ。これはパーフェクトストライクを使ったらめちゃくちゃ減るので、このまま勝てますね。弱点発見強いな。金属化、投げ払い、そしてパーフェクトストライク2個目か。投げ払い敵全体に11ダメージあるから、これ普通に強いね。右に行ってどうしようかな。弱点発見を上げた方がいいような気もしてきた。レッドスカル HP50% 以下のやつ筋力 3OL。 あ、血には血を特売されてる。これいいかもな。これ両方買えるよね。レッドスカル買ってさ、血には血をも買って、で血には血をの効果がもう一回確認するけど、戦闘で HP を失うたびに消費エナジーがマイナス1でしょ。この戦闘で失う HP ってこれ燃焼で失っても多分カウントされるのね。敵からの攻撃を全てガードしてても燃焼によるマイナスダメージでどんどん血には血をの消費エナジーが減っていってるわけよ。でここでね、強戦士を使いたいところなんですけど、そんなことしたらこいつらにタコナブリにされて一気にごっそっと減ってしまうんで、これバーサーか使う場面めちゃくちゃ限られてんな。怖くて使えないんだけど、ビャードか。ビャードと後ろのやつと、ビャードの方が柔らかいんですけど、こいつ今空飛んでるからあんまりダメージ与えることができないんですよね。 50% 減少、半分しかダメージ与えることができない。じゃあ後ろのやつ攻撃するか。で毎ターン爆発で敵にダメージ与えていってる。でこの5は固定ダメージだから、敵は空飛んでてもちゃんと5ポイントダメージ与えることができる。血には血を、おもう血には血をが0じゃない。やった、イエスイエス。じゃあこれ全部使えるね。血には血をで、どうしようかな。3回殴ってこいつ落とすか。1発、2発、3発でこいつに外回させたらさ、エナジーがプラス1になるから、忘れてないよ、なるんです。なるので次のターンにしっかりとどめさせて、豚のエナジーの糧にさせてもらう。敵が苦しめって言ってるから、こっからね。こっから豚が攻撃以外の行動をするためにめまいが増えていくが、ここで薙ぎ払いを使ってドーン。ストライクを使って、あ、弱点発見来たじゃない。弱点発見で攻撃力を上げる。で、ストライクを殴る。12ポイントと来ているので、ここは防御してめまいを感じてはしまいますが、敵からのダメージをちょっとだけ減らす。31？ こいつ頭おかしいぜ。でもね、終わりなんですよ、戦闘は。これでこれが豚の実力ってね。フレックスプラス、これイエスですね。フレックスプラス取りましょう。もう筋力万歳ですよ。筋肉ムキムキマッチョでいきましょうよ。筋力さえ鍛えておけばさ。であとはずっと使いどころがなくてくすぶっているこのバーサーカーをさ、弱体を1にします。1にしたら一旦痛い思いをしたら、その後は暴れたい放題なんだからさ。エリートと戦えばこの後の焚き火でアップグレードができるのか。ただしね、ポーションも何も持ってないし、ちょっとやばいですよ。よしよしよし、これイエスなんですね。一旦目で攻撃してきてないから弱体を使っちまおうよって。でフレックス使ってストライクで思う存分ダメージ与えて、さらに燃焼で爆発ダメージも毎ターン与えていく。でこっから吉と鬼が出るか邪が出るか、この混乱状態になってエナジーがぐちゃぐちゃになっちゃうんですよね。エナジー激怒を使ったら防御ができるから、ここは激怒をめちゃくちゃエナジー使うけど使って、でストライクとパーフェクトストライクで合計プラス10、8ポイントはダメージ食らっちゃう。これただの雑魚敵だっけ、エリートだっけ。こいつ雑魚敵ですね。雑魚敵の強さじゃないんだよな。18のダメージはもう固定化されてるでしょ。まず強打で敵を柔らかくしてさ、でストライクでぶん殴って、これ防御をしてこうブロック得るか、それともストライクでさらにダメージを与えるか、結構難しいところなんですけど、あー18ダイレクトはきついよ。ちょっとは減らしておきたい防御。一応毎ターン5ポイントダメージ与えることができるから、次のターン敵を24ポイントダメージを与えればいいわけよね。無理よねそれは。血には血を2回できるから、あ勝てるわ。血には血をめちゃくちゃ強いな。鉄の心臓、金属化6を得る。これめっちゃ欲しい。アイアンウェーブ7ブロック得て7ダメージを与えるか、それとも不動30ブロック得て廃棄か。これは不動です。
エナジーに使うだけでそのターン完全にパスすることができるんだから。大体ここはね、ここはこの後の焚き火のために回復しといた方がいいのかな。多分しといた方がいいよな。エリートの強さがいけつないんだよな。家事したいカードいっぱいあるけど、ここは涙を飲んでの回復。イエスイエスな、イエスなアイテム来い。砥石、ランダムな2枚のアタックをアップグレードする。そんなじゃな、別に。じゃあサファイアの鍵を取っておこうよ。今のうちにゴールドを取って78か。で、問題はこいつに勝てるかどうかです。こいつ要するに攻撃を完全にガードしきったらそんなに強くない敵なので、ガードしたい。弱点発見で攻撃力を上げて、燃焼で毎ターンダメージ与える確約を与えて、でまず21ポイントダメージ食らっちゃうのがすげえイエスじゃないんですよね。で、豚のデッキって防御が弱いんだよな。防御が弱い。不動だ、不動。不動が来たからこのターンはどうしよう。不動を使うべきか、それとも6、20に、いやでも不動使うか。ケチってる場合じゃないってさ。13ポイントダメージ OK で、毎ターン5ポイントはダメージを与えてくれるから、6、20をこれ完全にガードして、ただ敵の HP まだめちゃくちゃ残ってるんですよね。これまさか使うかどうかですよ。これ6、3、18がすごいダメージになるんですよね。それはちょっと避けたいな。いや無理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 。ここでバーサーが使ったら死にますって。18ダメージだから4ポイントのダメージで1個負傷が増えるのかな。で激怒が来たからこれいるしね。激怒が来たことによってさ、あとフレックスで攻撃力も上げて、殴るたびに豚のブロックがつくから15ブロックになって、さらに金属化を得て、よしノーダメージ。あ、なんとかなってるね。結構防御が弱いって思ったけど、なんとかなるもんだ。血には血をもめちゃくちゃ活躍してくれてるしな、これ。イエス、イニシエのコイン獲得時300ゴールドよ。要するに大金か。非道の刃、ランダムのアタックを1枚手札に加え、このターンそのコストはゼロ。エナジーゼロじゃん、めっちゃいいじゃんこれ。で当然焚き火に行って、で回復じゃなくってこれは火事をして、弱点発見を筋力4に上げた方がいいかな。これ血には血は結局溜まるんだよね。燃焼が7ポイントダメージになるんですが、正直それってあんまり重要じゃなくって、不動が40ブロック、これ弱点発見だね。筋力を上げていこうというデッキにしようとちょっとずつ思ってるんだから、ちょっとだけ思ってる。これはハテナハテナ焚き火かな。よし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 、敵が14ポイントのダメージを与えてくるけど、これぐらいだったら我慢できる。防御をして弱点発見で攻撃力を上げて防御を使って、あとは一発ぶん殴ってターンエンド。16ポイントダメージ食らっちゃうけどさ、こっからエナジーは4あるんだから、で戦闘で勝利したら HP12 回復できるんだから問題なし問題なし。うわやっぱ不動使うか、これ不動使った方がいいな。非道の刃で猛撃、よしフレックス使って猛撃でこれで44ポイントダメージ与えるのかな。ふう、で不動を使ってこのターンはダメージ食らいません太郎。嘘、うーん、食らいません太郎だ。ギリギリ食らいません太郎で、これで次のターン白魔導士を倒せるから、白魔導士を倒した瞬間にエナジー1得るんですよね豚。そういう仕組みになってんの実は。よいしょっと、で金属化も使って燃焼も使って、なんで今カード1枚引いたんだ、どれの効果だ。あ、そうか、敵をとどめさせた時の効果か。 OKOKOK、 敵とどめさせたら1枚カードを引くのかな。引く引く。でもこれでバーサーカーモードになってる上に、あでも防御が弱いのか、どうしようこれ死ぬんじゃね。17ポイントじゃ死なねえな。3ブロックってめっちゃ弱いな、脆弱化か。もうこのターンできうる限りの拳を叩き込むしかないね。一応ブロックはあるからちょっとだけ下がって14ポイントダメージ、全然やばいな。もうさすがに勝ちますけど、よいしょと、だいぶ減ったのこれで。
山札の上から3枚のカードをプレイ。残後現在のブロックの値を2倍にする。これエナジーに使うのはちょっとイエスじゃないな。エナジーに使うのはちょっとイエスじゃないな。防御系が欲しいんだけど、残後はちょっとイエスではないかな。これアップグレードしたらさ、コスト減る1か。でも1ならないとこれ使うもんならないから今はいらんかな。雑魚敵を倒すと HP 回復するんですよね、12。いや、無視。雑魚敵出たよ。出るんかい、雑魚敵。フレックスがめっちゃ来てますけど。フレックスめっちゃ来てるけどな。激怒使って、フレックス使って、で、バーサーカー使ったらとっても痛い思いを見るのがちょっと嫌なので、どうしようかな、これ。強打で、後ろのやつダメージ与えて、これ、山札の上から3枚プレイ。よし、めちゃくちゃダメージを与えることができる。で、不動を使ったので、これ、バーサーカーを使っても、多分ノーダメージなんですよね。ちゅうことはよ、次のターンからエナジー4が保証されてる上に、このターンは全くダメージを食らわない。でかいですよ、これ。金属化と血には血をか。よいしょ。1匹倒したので、1枚ドロー。で、敵は攻撃を予定してないので、血には血をか1発使いますね。ドン。血には血を2枚が強すぎるから、これは、ぐるぐる回した方がいいのかな。この弱点発見と血には血を使って、あ、弱点発見しても敵が攻撃予定しなかった意味ないんだ。デッキを圧縮していく方向に行くか。ここから無謀なるとし7ダメージを与えてめまいを1枚山札に加える。これはデッキとシナジーが合ってない。激怒は合ってるかもしれん。激怒もう1枚入れるか。でどうしようかな。今1匹倒して HP が上がったから、これはハテナで来た。ズジュブレスレット、ハテナの部屋で敵に遭遇しなくなる。そして小さな宝箱で4部屋ごとに財宝部屋が出現するだから、ここからハテナ総踏みでいこう。そろそろ回復するか。まだ赤い鍵手に入れてないんだよな。どこかで手に入れないとな。まあ裸だから勝てると思う。そんなに強くないからね、裸のボス。フレックスで筋力を上げて1発2発3発を力の限りぶん殴っておきましょう。でこいつが確か雑魚的呼ぶんだったような。トーチだったっけ。トーチヘッド。まあ可愛いやつらなんですけれども、豚は容赦なく誇ります。でちょうど不動とバーサーカーが来たので、これちょうど使って敵の攻撃力めちゃくちゃ上がってるんですけど、不動を使うことによってほとんどのダメージを抑えることができる。いや、57ポイントだから合計27ポイントくらうので結構食らってますね、そこそこ。まあ、17ポイントか。まあ、そこそこ食らいましたよね。人の矢部来た。OK。ポンメルストライクだ。まず、投げ払いで、全員にダメージを与えて、ポンメルストライクで1枚引く。激怒が来ました。激怒今更来ても遅い。で、防御を2回使ってターンエンドするんですけど、防御が焼け石に水。防御弱すぎんだよな。やっぱりさ、防御って大事なんだな。スレイザースパイヤーで筋力が上がっております。でせっかくさ激怒が来てもそれを運用する攻撃がなかったら意味ないんだって。エナジーだけあってもさ、防御使って合計5にプレートアーマーつけて8でしょ。8だから7ポイントはほぼ食らっちゃうのよね。ただこの雑魚敵を倒すことによってエナジーが1手に入るから、あやべ、ひゃー脱力弱体脆弱か。フルコースじゃない。ただこれでストライクでエナジー1得て、でもう一回ストライクして、あ倒せないわ。どうしよう。トーチはでもこのターンに倒しといた方がいいよな。血には血を使ったら、いやギリギリ倒せないのか。強打とストライク2発使ったら1匹倒せるな。倒せないな。22だからギリ足りない。だから強打とストライクを使うしかないのか。強打とストライクを使って、でも弱体だったらどうせならこっちに使いたい。
こっち使いたいが、このターンにこいつは倒しておきたい。ダメージも食らいたくないから。これでエナジー1入れて1枚引く。防御が来ました。で、血には血を使ってストライクを使って、全然こいつの HP 減ってないじゃない。こっから HP34 で勝てるか。一応毎ターン5ポイントダメージ与えるっていう、ちょっとスズメの涙みたいなパワーがついてはいるけども、攻撃力31だぜ。31に勝てますかって。33だから微妙にギリ助かりはするのか。防御使ってターンエンド、これ攻撃に使っといた方がよかったか。いやでもでかいよね3は。さ、これで77だぜ。7死にかけじゃない。ハテナ使ってるから多分次だ、敵味方呼ぶんだろうな。あー、激怒を使ってアイアンブロック、さらにポンメルソ、あー激怒どうせゼロやから2個使っといてもいいか。でこれね、弱点発見使いたいんだけど、敵は攻撃を予定してないので弱点発見をしても意味がないんですよね。よっしゃ、来た来た、小弓石の効果。小弓石一旦遅れて来てほしかったね。こいつら小弓石で一発で死ぬじゃない。で7721だから、もうこれちょっと待って、これ勝てるかこのターンに。フレックス使って筋力を上げて、で弱点発見を使って筋力を上げて、ストライク2発で22と22でしょ。で残り1秒30になるんですよ。30ですから勝てますかって。勝てませんね、勝てませんね。小弓石がさ一旦ずれてたらなー。あー負けたー、裸に負けたの初めてかも。全然ダメだったじゃない今回。はい、今日の反省会を始めましょう。何が良くなかったって、やっぱり防御の数が少ないことですよね。これバーサーカーで結構ダメージ食らっちゃったからね。でバーサーカー自体は結構いいカードだと思うんですよ。で血には血を2枚入れてるのも長期戦としてはイエスだと思うんです。だから問題はね、激怒の時に攻撃が全然来なかったことですね。激怒を入れるんだったら攻撃主体のデッキにする必要があるのと、あとフレックス2枚は入れすぎ。フレックスがだから1ターンにさ結局5枚しかカード引けないのにさ、フレックス入れることによってフレックスの意味をなくしてるのよ。フレックスを入れることによってフレックスの意味をなくすっていうさ、ちょっとある種矛盾みたいな状態になってるので、激怒もそう、このゼロエナジーでさ、あの効果を発揮する激怒およびフレックスっていうのはストライクっていう攻撃のカードが来ないと意味がないわけよ。だのにさ、こんな激怒2枚フレックス2枚とかさ、そんなゼロコストのスキルをさ、肩にすることによってそれ自体の効果をなくしてしまっている。あのね、激怒は1枚でいい、フレックスも1枚でよかったのよ。それがね大きなミス。ちゃんとバランスさえ保ってればちゃんと防御ができたんじゃないですかって。あとはね、この防御のカードもさ、防御最初の防御が3枚だけっていうの普通に舐めてるよね。金属化を一応申し訳程度に入れてはいるが、普通の防御の上位互換版のなんか防御をもっと入れとくべきだった。だからまた攻撃ばっかり考えてんのよね、それって全然ダメ。バーサーカーをアップグレードしたのと、血には血を2枚入れたのは OK だけども、あとは非道の刃とか入れてる暇かったらもっと防御入れなさいってことよ。激怒もねダメ、2枚も入れちゃダメ。あと強打邪魔だから捨てろ、そういうところです。今回の反省会終わり。豚、これ上達してんのが果たして。まあ2面のボスも倒せない低たらくではありますけれども、毎回クリアできるとは限らないのがスレイザースパイアーっていうゲームの面白いところなので、いつも負けてる動画を上げっぱなしで本当に申し訳なくて、見てる人たちにとっちゃね、いつ心臓を倒すんだというところではあるでしょうけれども。